今何台派遣されてるんですか？うちの部隊としては、はい、4台ですね。4台今派遣されてるんですね。はい。違うグループので来てるのもあるかもしれないですけど、今、うちの初動対象としては4台。4台ですね。はい。ありがとうございます。ご苦労様です。大変ですね。そうですね。昨日と年も来た、うちも来たんですけど。あ、そうですか。そうですね。はい。去年よりね、ちょっと、まだいいみたいですね。でもまだ、これから、ね、まだ続くかもしれないのでね、まだ天気予報はね、雨続きなんで、ちょっと油断できないですね。ご苦労様です。どうも。ありがとうございます。